하는 거야? 상품이 배출되었습니다. 카드 상품이 배출되었습니다. 카드 배출되었습니다. 今はいつも半端。なんだか迷ってる。なんという不気味な魔境だ。エンブリオは間違いなくここにある。ここか。ここかもでちゅ。あれが下に入れたの。私やホトリくんが1年生の。どうかここは空気を読んで麦先輩にポケットティッシュを。ちょっと待って、これってひょっとして夢じゃ。麦ゲーム部で夏フェス行ってたんだ。夏フェス？何それ？お姉ちゃん言ってた。スタジオ？そう。滑るならこれ持って。リツ先輩どうして？それがまたリツ先輩がおかしくってさ。もう羨ましい。